学校法人岩永学園が島原市に開校した心カレッジジャパンのウェルカムパーティーが開かれました。2月3日金曜日に行われたウェルカムパーティーには、学校関係者や来賓のほか、1期生であるインドやネパールからの留学生35人が出席しました。挨拶をした井滝校長は開校の喜びを話し、国の家族の思いに応え日々邁進してほしいと学生を激励しました。来賓を代表して挨拶をした柴崎副市長、秩父ヶ浦町町内会の阿南町内会長は、島原で皆さんをお迎えできて嬉しく思うと学生たちを歓迎しました。昨年10月に開校した岩永学園心カレッジジャパン。留学生を受け入れ、1年半と2年課程のコースで日本語の習得を目指します。すでに入学しているインドやネパールからの学生35人は、島原市秩父ヶ浦町に設けられた寮で共同生活を送りながら日本語を学んでいて、福祉施設や病院などでアルバイトをしながら日本文化についても学びます。パーティーでは学生の代表による挨拶がありました。学び始めた日本語を使い、日本語をしっかり勉強したいや、皆さんと早く友達になりたいなどと学習への意欲を述べました。この後、インド東部ミゾラムの伝統的な衣装に身を包んだ学生たちによるコーラスが披露されました。学生さんたち一生懸命覚えた日本語で夢、これからのことを語っていらっしゃいましたけれども、どんな夢を持った学生さんたちが来られてるんですか？特にインドの学生はですね、介護医療の仕事を就くということで日本語を学んでいきますけれども、彼らはですね、日本に貢献したいという気持ちが非常に強いんですね。その気持ちを育てながらですね、就職へとですね、学校はですね、いくつかの行事がありますけれども、島原市の大きなイベント等ですね、ぜひ参加していただいて、もう多くの方に心カレッジジャパンをですね、知っていただく。また何かありましたらですね、学校の方に来ていただいて、一緒にイベント活動したりとかですね、交流をもっともっと深めていきたいと思っています。異国日本での夢と希望にあふれ、語学習得への思いに燃える学生たち。地域の人たちと交流を深めながら、夢に向かって邁進していくことでしょう。